友達のせいで勉強ができなかった。友達のせいで勉強ができなかった。友達のおかげで試験でいい点が取れた。友達のおかげで試験でいい点が取れた。アニメを見すぎたせいで僕はバカになった。アニメを見すぎたせいで僕はバカになった。そのドラマのおかげで英語が学べた。そのドラマのおかげで英語が学べた。近所の人のせいで眠れなかった。近所の人のせいで眠れなかった。親切な人のおかげで家に帰れた。親切な人のおかげで家に帰れた。ゲームをしてたせいで約束を忘れた。ゲームをしてたせいで約束を忘れた。君のおかげで自信がついたよ。君のおかげで自信がついたよ。ケーキを食べ過ぎたせいで太った。ケーキを食べ過ぎたせいで太った。テニス部に入ったおかげで痩せられた。テニス部に入ったおかげで痩せられた。